ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、石部金吉金兜。真面目すぎて融通の効かない人。男女間の情愛などを理解しない人。石部金吉とは、硬いものの象徴として石と金とを組み合わせて、名字の石部、名前の金吉と、まるで人の名前のように表現した言葉です。そんな堅物の石部金吉さんが、さらに硬い鉄の兜をつけることで、もうどうにもならないほど頭の硬い人物、というのを表しています。極端に融通が効かない人や、生真面目で男女の色ごとに疎い人に対してからかうような時に使ったりします。ちなみに、石部金吉のように、何かの物事を人の名前のように表現する言葉を擬人名と言います。例えば、痩せ細った人のことを骨川筋右衛門って言ったり、お酒が好きでよく飲む人のことを飲んべえなんて言ったりもするよね。遊び心があって面白いよね。同じような英語のことわざはこんなのがあるよ。He is steel to the back. 今日のチェックポイント。steel 鋼、鋼鉄。back 背骨。融通が効かないと聞くと、面白みがなくてつまらない人、なんてマイナスのイメージがつきやすいけど。でも、そんな人ほど誠実であったりするよね。長所と短所は表裏一体なところもあるから、その真面目さをぜひ活かしてほしいよね。ということで、今日はこの辺で。それでは次回をお楽しみにね。See ya!チャンネル登録すると、新着動画の通知が届くよ。見逃さないでね。